国語、日本語、インドネシア語の9言語サービスで放送を行っています。この放送は短波周波数 332kHz および 4755kHz 経由で放送され、www.foinews.id およびテレビデジタルでストリーミングされています。インドネシア、ワラワリ、インドネシア語講座、インドネシアのポップミュージック、地域的および国際的な音楽など、エンターテインメント、インドネシアおよび海外に関するニュースや情報など、様々なプログラムをご提供しています。インドネシアより世界にお届けしているサイズ・オブ・ネーション。